俺まだくたばってなかったか。戦え、俺と戦え。まあいいさ、目的は達したようだ。彼らはもうじき復活する。これからが楽しみだ。感謝するよサイヤ人たち。貴様逃がすか。しまった、ヒューの野郎は後だ。まずトランクスたちを逃がす。いつまで寝てやがる。さっさと起きろ。どうなっているんだ。あれは身勝手の極意だ。身勝手の極意。貴様は一体何者だ。今のうちだ。瞬間移動すっぞ。はい。
次回スーパードラゴンボールヒーローズザマスが復活、宇宙ソーラン編開幕。絶対見てくれよな。